こんにちは、ジャンゴです。今回は、将棋をやっていこうと思います。ということで、行ってみましょう。さて、お、相手すぐ見つかりましたね。行きましょう。よろしくお願いします。対局開始。相手からスタート。まずは角見せてくる。こっちも角見せていきましょう。お互い角丸だし、とりあえずトレードはせずに保留か。じゃあ、トレードしない方向で行ってみましょうか。なるほど。銀が出てきた。これどうするか。まあ、そっち側に戦力を集中するなら反対側行きましょうか。三間飛車が出てきた。三間飛車、ただそっちから飛び出してくるのか。おっと、でも角が下がって、このラインを狙って端っこまで狙いがちょっと定まってるのかもしんないね、もしかすると。どうしようか。まあちょっと銀斜めに出していくか。はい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 、これでちょっと角がここ狙ってるから気をつけてねということか。おっと、なんか画面が固まった。危ねまあでも銀一旦外に出ていこうか。はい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 、トビちゃんのラインが斜めだからここ前に進めないんだな。それはちょっとやだね。どうしよっか。これはちょっと嫌か。まあ一旦タマちゃん右に逃がしますか。はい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 、タマちゃん逃がす。お、真ん中で左右狙ってんのか。なるほど。そういう感じか。これ銀前に出たらどうすんの。これ角取れないかな。まあ取れないかなっていうか、まあ逃げられちゃうんだけど、とりあえず真ん中からどかしたいな。次銀でポー取る位置に移動すれば、ちょっと角ね、逃げなきゃいけないと思うんだけどね。さてさてさて、どうでしょう。あー、そっちにバック。まあ、じゃあ一旦ポーもらおっか。一旦ポーもらってみる。気にせずそっち行った。あれ、あ、置けないそれは悲しい話だね。これはどうしよう。まあ、とりあえず角少し前に進めましょうか。端っこから来る。どうしよう。どこのラインにいるのがいいんだろう。なんかここじゃない気がするんだよな。いや、でも角斜め通すか。相手あのラインにいないし、ちょっとね、銀が、バックできる方向が片方に定まっちゃうのは嫌なんだけど、ここ進めてみましょうか、試しに。まあでもこれ角が狙ってるラインなんだよな、一応。ちょっとわかんねえ。そっちからも来てる。あー、どうしよっかな。ちょっと一回、あれやべえ、わかんないちょっとわかんないね。トビちゃん来る。7分、これ一旦バックかな。一旦バックか、ポー前に出すかなんだけど、ポー前に出したところで角でも狙われてるラインなので、ちょっと微妙な気がするので一旦バックしましょう。これで一旦バックしましょう。あ、こっちか。交代を余儀なくされてるが、ただこの後相手も、動きにくいような気もするんだけどね。どうだろうね。そこつついてきた。
あ、ここ角とトビちゃんで狙ってるよってことか。ん、まずかったか。まあ1回は取るが、どっちで取ってくる。そっちで取ってきた。え、これポで殴って取ったら、トビさんで取る。ポで殴って取ったらトビさんで取る。ん、ポで殴るじゃダメなのか。あれ、ちょっと待って、ポで殴って取ったらトビさんで取る。ただそっちに避けられた時にカオルちゃんで取ると、ポを取られて表、そこで困るか。あれ、でもしょうがないか。やりようがない。いや、一回バックすんのか。バックしたら交換になる。で、入ってくる。入ってくるで困るような気がするな。ん、違うな。だからトビちゃん横にずれるのか。これじゃない。角が避けたらトビさん取るよっていう。角が避けたらトビさん取るよで、馬は作られちゃうけど、そのまま相手の陣地にまた飛び込めば、ドラゴン先手でケイちゃん取りながら、作れるから、こっちもやれるんじゃないか。ただ時間がっつり考えちゃったね。さてさてさて、どうだ。あん、そうなるとあれ、わけわかんないな。角で取るとただのトレードか。こっちの方がいいかな。これで一旦トレードが終了した。入り込む隙間があるかどうかの問題だな。あとは角底に入る。まあここか。あれっていうか、相手さ、これバックできないし困ってない。やったぜああ、バックできるようになっちゃった。なんてことをするんだ。まあしょうがない、追い返しますか。裏返せないからね。バックはできるけど裏返せないよということで、まあ窮屈な方に行ったんじゃないか。はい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 、こっからどうしよう。でも俺のトビちゃんもちょっと窮屈か。ん、どうしよう。どうしていいかちょっとわかんないな。反対側のケイちゃんも使いたいな。なんか守るっていうよりは少し攻めの方で行きたいから、ケイちゃん動かせるようにしましょうか。まあ銀から行こう。でもどうすればいいかよく分かってないけど、まあ銀出てってケイちゃん出てってどんどん突っ込んでいきましょう。お互いトビちゃんはちょっと窮屈な位置、で角もね窮屈な位置にいるように見えるんだが、これ一応角と連携してるのか。ん、どうしようかな。やばい、ちょっと時間がない時間がない。今はまだ角も心配ないと思うんだけど、まあ、ちょっとケイちゃんも出していって戦っていきましょう。3分。さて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 、
これ角どこに入ればいいんだろう。これ角どこに入ればいいんだろうだな。相手もケイちゃん出る。ちょっとこっち行こうか。銀が出てきた。まあ、取りますか。まあ、こっち出らんないようにしようか。3分。まあ、ここ殴ってバックした。はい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 。あー、ポーカー使えない。じゃあ、あーでもそうか、銀が嫌な位置にいるな。ちょっと端っこ一旦つつくか。これでもなんかそっぽな気がする。ちょっと手札の角入る位置がないよな。なんかトビちゃんの前にやったところで、一歩前に出られると、あー、いやでもそんなことないな。トビちゃんの前にやって一歩前に出た場合は角の前のとこ取れるのか。ここに入るのはあるかもしんないね。うん、ここでつついてきた。まあ、これはちょっと上に行きましょう。ケイちゃんが狙っているからね。さてさてさて。ああ、2分30秒。これバックするしかないか。バックしましょうか。バックして、時間がねー、マジかよ。ちょっと入るなら角の前のところでいいのかな。本当に銀が出てきた。ちょっと、いやちょっとでも怖いな。いやー、わかんねえ。2分。いや、ちょ、時間がない、マジで。2分切っちゃった。これは、一回馬になって、角狙う。あ、でもこの後、角に逃げられた時に未来がないか。いかん。多分銀取ってトレードになっちゃうか。あ、ポだ。え、ポなの？いや、ポはさすがにこっち行きたい。あ、違う、そうか、間違えた。今トビちゃんに当たってると思ったけど全然そんなことなかった、間違えた。いやー、ちょっと待って、なんか何していいか分かんなくなっちゃってたね。取る。まあ、でも相手の角を外してるから、あー、いやでも今の、そうか、わかんねえなー。ちょっと待って、1分半しかない。1分半しかないはちょっと打ち切れる気がしないな。どうしよう。いや、このポア取る。あんまり時間を使ってられない。銀バックと2択ではあったけど。さてさてさて。こっからどうする。あれ、角と銀がお互い手札か。角と銀がお互い手札か。金と
と玉うかつに動かすと入る隙間ができちゃいそうで嫌だね。どうしたもんかな。相手は多分角の入る場所を探してるんだと思うが、トビちゃんの斜め後ろぐらいじゃないかな、角の入る場所。ただそれも横に避けられたら別に何でもない。あ、銀で行くわけね。1分30秒。あー、これでもこっちまで行っちゃおうか。でここで、あー、あー、そう、まあ、ちょ、一回取る。でこっち行っちゃおうか。そっちだったかちょっとよくわかんないけど、で、まあ、でもトビちゃんが一発でね敵陣まで飛び込めないのが微妙なとこだね。さてさてさて、まあ、角で狙ってって話だけど、あー、やべえ、わからん。ちょっと待って、一応ケイちゃんで取られちゃうけど、いや、おかしいのか？おかしいような気もしてきた。ちょっと待って待って、でも時間がない。30秒。もう行くしかないな。相手のタマちゃんもそれなり、まあでも金と銀が結構周りにいるな。なんとかそれらを取り除けないかどうかってことだけど、ちょ20秒。あー、ちょ待って、やべえ、今置きたいとこに置けなかった。そうか、置きたいとこに置けないようになってたか。ちょっと待って、わかんない。ちょっと待って、10秒。ちょっと待って、わかんない、どうしよう。これじゃダメだな。ちょっと待って、角ダメだ、ゼロになっちゃった。時間切れ。まあでもこれだとね、時間あっても捕まらないよな。やられましたね。今のはね、どうなんだろう。もうちょっと前の段階で時間残ってたら、あんなにバラバラにしないで、もうちょっと、いやでもね、ちょっとね、自分の方のトビちゃんがね、相手の敵陣に一気に飛び込めるようなラインにいなかったから、ちょっと厳しいかもね。少なくとも時間内に打ち切れる感じじゃなかった。はい、ということで今回はこれで終わりにしようと思います。ありがとうございました。よいしょ。